三人と年老いた猫、この世において旅に出ました。行く先々で出会ったのは、行く先々で出会った人よ。急な話で申し訳ないけど、いつでもどこでも何をしてても見つめているよ。死の塔の上であなたを待つのよ。優しくてだらしないあなたを、死の塔の上で毎日見ているよ。寂しげなあなたの続きを。ではその7年前に、はい、久しさんでしたよね。はい、この喫茶店の話、つまり過去に戻れるという話は誰からお聞きになったんですか？友達が地元仙台の老舗旅館で働いてまして、その旅館に亡くなった妹さんに会ったという人がいるっていうことで紹介してもらったんです。それって高倉の平井さん？はい、そうです。そんなの意味ないじゃないですか。そうね。じゃああなたは何のために過去に戻ったんですか？何度も何度も諦めずに会いに来てくれた。まさか死んじゃうなんて思わなかったから、最後は顔すら合わせずを迎えしちゃった。だからせめてごめんねって。忘れないでね。死の塔